中国とアフリカの輸出入総額は1月から7月に前年同期比 7.4% 増の1兆1400万元となった。中国税関総署が23日に発表した。昨年の輸出入総額は1兆8700万元と 14.8% 増だった。中でも南アフリカは中国にとってアフリカにおける最大の貿易相手国だ。2022年に中国の対南アフリカ輸出入額は3771億3000万元で 8.6% 増となっている。二国間貿易は1月から7月期には 10.5% 増の2261億5000万元に達した。中国の対アフリカ輸出入総額で 19.9% を占め、全体の伸びを2ポイント押し上げた。アフリカにとっても中国は最大の輸出先だ。主な品目は原油、金属鉱物、農産物で、1から7月期に中国のアフリカからの輸入総額は4266億5000万元となった。